はいどうも、ガッパ園長です。そのうち本当にそんな声しか絞り出せなくなっちゃったら困りますね。ちょっともうなんかこっちはねそんな激しい、いや向こうも別に激しい話は今日もなかったんですけどね。そうだ、もう淡々といけばいいのか。なんかもうね、抑揚も特になく、なんかもうあれか、機械音声のようになんか淡々と喋ればいいですか。そんなのなんかもうやる意味ないよね、そこまで行っちゃったら。まあいいや、もうちょっとなんかね早く、なんでこうなかなか良くならないのかな。なんか喉のうるスプレーみたいなのをこうもう一言喋ることにシュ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 やってたらいいのかな。それともなんかあれかな、自民公家とかにあるあのネプライザーみたいなやつのこの家庭版みたいなのなかったっけ。なんかシューってなんか蒸気をさこの吸い込む、なんかね子供の頃うちにあったような記憶があるんだよな。ああいうの今売ってないのかな。ちょっと後でアマゾンじゃないな、楽天、いや楽天も嫌だな。どこで買えばいいんだよな。まあいいんですけど、百田神道ね、まあ日本の反日クソマスゴミはそうスルーしてますけども。よっぽど都合悪いんだろうな。ってことはちょっと期待したいですよね、やっぱりね。まあ、百田神道さんが、まあ、百田さんがね、百田神道、まあ、一応まだこれ、加盟らしいんですけどね。来月、10月17日、決闘だそうですね。決起集会とかやるんですかね。ぜひ頑張ってもらいたいですね。まあ、一応発表はあったんですよね。ツイッターの確か公式アカウントが1日に立ち上がってたのかな。まあ、分かんないですよ、結局どうなるか。そんなまだスタートもしてないんでね、それでももうなんか早速批判してる人とかいて、そんだけやっぱ注目されてるんですかね、反日パイオクどもたちからもね。とにかくまだスタートもしてないのに、この批判してもしょうがないじゃんって思うんですけどもね。これニュース、まあ、ニュースにはなってないか。な一部な、ね、このなんかネットメディアとかでは、ね、この語られてますけども、まあ、一応内容を見ていきましょうかね。百田さんがね、新党立ち上げますよと、17日に、来月のね。でトリガー条項で岸田政権は財務省の優雅も、まあ、結構なんか著名人、まあ、この保守論格、そういうこのカテゴリーの方たちからは、まあ、やっぱりこの応援、ね、エールを送られてるっていうことですかね。まあ、ご自身もね、その一人ですから。で、まあ、百田さんと、あとジャーナリストのこの有本さんですかね。まあ、二人のネット番組、ニュース、朝8ですかね。保守新党、百田新党、まだ仮称、加盟らしいんですけど、の決闘日は10月17日と発表しましたよと。党名、正式名称も、その時に明らかにするそうで。お二人は、実際にこの政治家として、ね、デビューされるんですかね。僕はなんか裏方をやるような気がするんですけども、10月17日に新党を決闘します。おそらくその前に記者会見もやります。あと46日間皆さんとカウントダウンをしたい。ざっくりこんな内容だったと思うんですけどね。で、まあ、有本さんがそう宣言されてたと。で、旧ツイッター X に百田新党の公式アカウントも開設されてて、最初の投稿にはまだ加盟ですが何卒よろしくお願い申し上げます、カウントダウンを一緒にお願いしますと綴られていたんですけども。で、有本さんが百田新党を目指すものを記した、なんていうのかな、なんか雑誌の連載があったと思うんですけどもね。自民党がもはや保守政党でないことは明らかだと。むしろ世界で初めて LGBT に特化した法律を強引に成立させた自民党は世界で最もリベラルな政党だと。で、中国の暴挙に実効的な対抗策を講じる意思が見られない。現在の日本政界はなんちゃってリベラル政党だらけだ。早急に保守の旗を立て直し、その政策の発信源となるプラットフォームがいる。まあそうですね、どれもこれもそうですね。で、百田さんは、ガソリン高騰の中税の一部を軽減するトリガー条項の発動を見送る岸田政権について、鈴木さんがなんかトンチンカなこと言ってたよね。なんだっけ、買い控えが起こるからなんか経済が滞っちゃうから嫌だみたいなこと言ってたんだっけ。財務省の優雅まま、全く減税など考えていない、国民から金をむしり取ろうとしているなどと語っていたと。全くその通りですかね。
で、著名人からも激励が寄せられている、全身がんで闘病を続ける、あ、高須院長、高須クリニックの高須院長は、のんびりしていてはダメ、これからの日本を担う若者百田先生に保守老人かっちゃんからエールと書き込んだと。で、あと飯山あかりさんも、滞在していたタイのバンコクで何人もの日本人に百田信徒応援していますと言われびっくりしたと反響の大きさに驚いていたっていうことらしいんですけどもね、まあ僕は普通に素直に期待したいですよね。だってもう僕は基本的に政党としてね、もう応援できるところはもう基本ない、ね、政治や連中、あの国政政党ですかね、だから唯一このなんか政治家政党でっていうんだったら、まあだから靴沢さんのとこだけ、あとまあ今日たまたま取り上げさせて、この後取り上げさせてもらいますけど、まあ、政党じゃなくて個人ですけどね、新藤かなさん、だからあれですよね、靴沢さんと新藤さんぐらいですかね、頑張ってほしいなって、この応援しているのは。あとはもうはっきり言って、もうドイツもこいつもバチ外してどっかよそ行けよっていう、そんなのばっかなんで。で、そこにね、そうは言ってもほら、今のこの現状のこの選挙でこの政治労働者として、ね、我々に代わって、日本をこのね、よくしてくれるっていう仕事をしてくれる人をしょうがない、今のシステム上ね選ばなきゃいけないんで、でそこにね、新しいね、この仮称仮百田新党、ね、出来上がりますよと、立ち上げますよと、いやまだ実際にねスタートしてみないとわからないんで、ね、支持するも応援するも何も僕はまだないんですけども、ただ期待してますよやっぱり、だって他ないんだもん他ないんだもんだって、だから百田さんたちも、ね、今後、ね、スタートしてみないとどうなるか分かりませんし、ね、ただやっぱりねすごいなと思うんですよ。これは靴田さんに対してもそうだし、新藤さんに対してもそうだし、まあ、百田さんたちに対してもそうなんですけども、例えば結局、ね、この僕なんかは、ね、いつも言ってる通り、ね、その辺どこにでも素人のおっさんが、ね、YouTube でチャンネル立ち上げて、ね、ブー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 好きに好き勝手喋ってるだけ、ねね、あいつらに対してもよく、ね、この言うだけほざくだけ歌うだけでって言いますけど、ね、僕自身も、ね、そうじゃないですかに比べたら、ね、やっぱりこの靴沢さんは、ね、この実際にこの街頭に立って、ね、声を上げ続けてる方ですよね、だその NHK に対しても実際にね、支持者応援者、応援する人たちと一緒になって、ね、行動に移したね、活動家の方ですよね、行動できる人ですよね、僕なんかとはやっぱ次元がもう違うんですよ、ね、これはやっぱり新藤さんもそう、ね、楠沢さんもそうですけど、街頭に立ったらいつ何時どこでどんなやつに出くわすか分かんないわけじゃないですか、頭おかしいやつに実際にね詰め寄られた危ない目にも遭ってますよね、楠沢さんだって。で新藤さんも実際この間の選挙でね、なんか脅されたりなんかもして実際に圧力もかけられてさ、それでもね、自分に何かできることがあるんだらっつって、ね、僕なんかと違って実際にこのね素顔も晒して、現場に立って、ね、議会で、ね、声を上げてっていう活動、ね、行動に移した人でしょ、ね、お二人ともやっぱすごい人ですよ、だそう考えたら結構このなんていうのかな、中央ね、バッチつけた国会議員どもはね、クソ野郎どもばっかりかもしれないですけど、ね、そうじゃない、なんかね、例えば大阪のこの添田さんとかもそうかな、頑張ってほしい人探せば、まあ、まだね、それがまだいるっていうのが救いかもしれないですよね。だからそんな中、ね、実際にこうやって新党を立ち上げると、まあ、結構そうそうたるメンバーが集まったりするんじゃないんですか、個人的にこの百田さんもね、このお二人ね、有本さんと百田さんはなんかお二人がねご自身でなんか表舞台に立ってっていうことはやらないような気がするんですけど、できればやってほしいかな、なんかその方がなんか破壊力が増すような気がするんですけど、まあその分ね、妨害とかさ圧力とかさね、怖い目に危ない目に遭う機会ももしかしたらね、増えるのかもしれないですけど、
でまあその百田さんがなんかね、ネットで大きな話題になるけど大手メディア、ね、反日クソマスゴミからもう無視、ね、スルーされる3つの出来事みたいな感じで、木原官房副長官の奥さんの事件、ジャニーズ問題、百田新党つってちょっとなんか自虐っぽくなんかこうね、ツイートしてましたけども、そうツイートといえばね、もう確かねこの百田新党の公式12-3万とかでしたっけ、すごいっすよね。これ見るとねこの自民党で25万ですからね、立憲で18、令和が13だ、もうほとんどこの令和共産に、追いつけ追い越せみたいなそんな勢いなんですよね百田新党さんがね、社民党で4万6千か、おやべ、カッパなんて社民党以下じゃん、まだまだだなやっぱなまあそんなのはどうでもいいんですよ。まあぜひね、まあ本当もう、選びようがないと、誰応援したら支持したらいいのかもう選びようがないってそういう状況なんで、ね、そこにね、それこそなんか大手メディアももういよいよ無視できない、ね、そんな状況に、ね、なるまでねぜひね、頑張ってもらいたいですよね。今回は以上です。